こんにちは。あなたは、株をしたことがありますか？株は、安い時に購入して高いところで、売る。この差分で利益を出していくのが、基本です。しかし、時には高いところで買ってしまい、いつまでも買った値段以上に、株価が伸びず、株券を持ち続けてしまう場合があります。そうしてしまうと、資金が凍結してしまい、他の有望な株を買えなくなってしまいます。そこで、株の売買で生計を立てているような、プロのトレーダーは、早めに見切りをつけて、損を最小限に食い止める、損切りをします。もちろん損切りをした時点で、損をしていますが、他の有望銘柄で挽回し、資金を回していきます。ずっと損した株を抱えたまま過ごすより、1月後、1年後の資産状況を考えると、損切りした方が良い場面が多々あります。実はこの発想は PPC でも通用します。今日は損切りタイミングについてお伝えしていきたいと思います。損切りタイミングのルール。広告を出稿すると全く売れなかったり、広告費が報酬を上回るといった場面が頻繁に出てくるようになります。このような状況になった場合、あなたならどうしますか？もし、何も対処をしなければ、赤字がどんどん膨らみます。ですから考えられる対策としては、作成したページ、キーワードの見直し、赤字になった広告の削除、この2つが考えられます。少し手直しをすれば制約率が上がるようであれば、今までの手間を考えればそうした方が良いです。しかし、どんなことをしてもダメなら、早めに見切りをつけて広告を削除し、次の商品を探した方が効率的です。この辺の判断はとても難しいです。ですから私は機械的に判断をしています。損切りルール、あらかじめ販売する商品に対して損切りポイントを設定しておきます。報酬期待が1万円以上の場合、50クリックで制約が例の時、広告の削除、報酬期待が1万円以下の場合、25クリックで制約が例の時、広告の削除というように最初に損切りポイントを設定してしまい、この設定に従って機械的に削除をしています。もう少し人が集まれば売れるかも、はっきり言って、こう思ったら損切りタイミングです。人間の感情ほど曖昧なものはありませんので、赤字が膨らむ前に勇気を持って諦めます。キーワード、ランディングページの見直し、仮に先ほどの損切りルールに当てはまらず、低い制約率ながらも、購入者がいた場合は、キーワード、ページなどを見直します。キーワードの見直し、キーワードを見直す際のポイントとしては、キーワードと広告の関連性を確認します。もしマッチしていなければ、購入者が期待していた商品の内容と違っていたと判断をすることができます。ランディングページの見直し、ランディングページの出来栄えによっては、商品の魅力が落ちている場合があります。紹介している商品が魅力的に伝わっているか、訪問者はこの内容を期待して訪問しているか、などを再度確認して作り込んでいきましょう。PPC の出稿は、1回で完成することは、まずないと思うようにしてください。予測、作成、検証を繰り返すことで、制約率の高い PPC の仕組み作りが完成していくと思ってください。今日はこれで終わりです。さて明日は、私の PPC アフィリを劇的に変化させた、PPC 界で最も有名な人のお話をさせていただく予定です。その人のウィンで、現在の私のノウハウが完成した、そう断言してもいいくらい影響を受けた、私の最も尊敬する PPC 界の大人物です。あなたにもぜひ知ってもらいたいので、明日も必ず動画を見てほしいです。